お焼きチョコでございます。ミーもやるんや。あ、すごい。うん。香りが。熱い。口どけが柔らかすぎるな。やっぱり焼きチョコはクラシックタイプが良かったな。あ、この香り。おう。チョコレートをパンの上に乗せて焼いた。そんな感じや。ああ。それでは引き上げてみましょう。めっちゃあんなにしっかりあった木が、もうなくなってる。